性教育チャンネルへようこそ。今回はですね、前回に続きもう一回ですね、資料関係の問題集とあと参考書を、ね、紹介したいと思います。実はですね、前回は寸大の日本史の問題集をお勧めしたんですが、それを書かれている塚原先生から現在、まあ、そちらの方は、ね、廃刊になっているというふうなことを、ね、お知らせいただいたので、まあ、それをなんとか入手したい方は、中古などをAmazonなんかでお買い求めください。そこでですね、まあ、それの参考書版のですね、まずこちらです。はい、日本史資料集寸大、まずこれをお勧めします。こちらでですね、前回お勧めした問題集の内容はもちろん全部入っています。で、いわゆるですね、学校に含まれている資料集とか山川の資料集に比べたらコンパクトにまとまってますので、薄さもそんなないです。そんなに分厚くないので、山川はね、ちょっとね、量が多すぎてきついので、まあ、これだったらいけると思いますので、これをトライしてほしいなと思います。で、これを見ながらですね、どんどん内容を捉えていくと、重要なポイントが一個一個書いてありますからね、これを読んで直接ここにはマーカーを引いてやっていくのがな、ベターかなと思います。一応これはどちらかというと参考書としておすすめです。でですね、次にですね、前回もともとですね、基本の問題集として進めたはずだったんですけど、まあ、ちょっと基本の問題集は他に何か欲しいかなっていう人についてはこちらをお勧めします。これ山川から出てる読み解く日本史基本資料問題集です。これはね、読解系の資料問題集です。何がいいかというとね、これ実は基本って言うならば、基本から中堅ぐらいかな。例えばですね、一個一個、はい、例えばこう資料がありますね。資料についての、はい、これ、キーワードが全部載ってるんです、解説が。ちょっとこっちに行きましょうね。はい、解説ここ載ってます。でですね、これ、はい、見ると、左側にですね、まあ、問題が載っててですね、基本的にこれ、要約して書くのとかもあるんですね。なかなか、ね、難しい。で、一番下にはほら、センターの問題なんかで実際どうなのかって、実際の入試問題までついてます。だから、オリジナルの問題プラス、センターの問題込みということですんでね、なかなかね、いろいろバラエティに富んでいて、でですね、そんなに分厚くないしね、やりがいとしてはあるかなというふうに思う一冊ですね。はい。でですね、まあ、これをですね、まあ、前回の寸大の問題集に代わって、まあ、解くのが一つ、プランとしてはいいかなと思います。先ほどのね、寸大の参考書とタイアップして、これをやるのもよろしいと思います。もしくはですね、はい。こちらです。この最新入試問題、日本史資料問題集。これですね、まあ、前回お勧めした問題集に比べると、やや難易度が低いです、山川の。前回山川の1個をお勧めしたのがありますよね。あれよりは、ややこちらの方が、まあ、よくあるパターンの問題です。だからこれは読み取りというより、よくあるパターンです。よくある品質問題集です。で、下手したら先ほどの方が読解系だから、まあ、品質問題集でやるのはこちらでもありです。ですので、まず、これ、覚えとこう系のワードレベルの空欄系とか全部これでいけると思います。はい。でも、ここに載ってる問題は、ほぼですね、実際のね、これ、入試問題とかですね、を使って貼っています。のでですね、中には、はい、このようなグラフ系の問題なんかも入ってるんですね、これね。で、現在、これ、グラフ系は、いわゆるですね、共通テストなんかにも使えるのでね、いいかなと思います。そこでですね、もう一回いきますと、まず参考書としておすすめがこれです。で、プラス問題集として、これか、これです。はい。で、この医療法はやらなくていいと思います。どちらかでいいかなと思います。で、さらにワンステップアップすればいいかなと思います。で、いずれかと、まあ、これをやるか、もしくは前回言った寸大のこれの問題集バージョンをなんとか入手してやっても結構です。ということで、まあ、今回ですね、この、3冊ですね。これをですね、資料系のですね、参考書&問題集として、まあ、おすすめをしておきます。はい。またですね、他のジャンルのものについてはね、近々に、ご紹介したいと思います。ではまたお会いしましょう。さよなら。